子猫の止まらぬ笑顔に癒されて思わずこちらも笑顔になる動画です。始まりから終わりまで、笑顔のままの子猫ちゃん音符顎の下をマッサージされてよほど気持ちが良いんでしょうね。そう、こんな可愛い笑顔を見せられちゃったらマッサージを止められませんね。皆さんも可愛い顔で笑顔を見せてくれる子猫ちゃんの動画に癒されてください。音符飼い主さんにマッサージをされながら満面の笑みを浮かべるキジ猫の子猫ちゃん音符。小さくて本当に可愛いです。この時期の子猫は本当に何をやってても可愛くてずるいですよね。我が家でもキジ猫を飼っているのですが、子猫の頃はよくこのキラースマイルを見せてくれていたものです。懐かしい。よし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 音符。まるでムツゴロウさんのように飼い主さんの手も止まりません。ピリオド。気持ちいいに、やから音符。まるでそう言っているかのように、うっとりとした子猫ちゃんの笑顔、こんな笑顔を見せられては、マッサージの手を止めることなんて、とてもできません。最後の方では白い子猫も登場してくるのですが、この子猫の兄弟なのかな？ピリオド。たくさん遊んで、たくさん食べて、子猫ちゃんも飼い主さんも共に幸せに暮らしてほしいですよね。そんな癒し動画はこちらからご覧いただけます。音符